いやー、今回も PS4 の太鼓をやっていく。今回は生です。今まで後付け実況だったんですけどね、今回は普通に実況をやっていきます。で、毎度リニューアルしました。なかなかいいじゃないですか、これ。良くないですか？前よりは良くなったと思うんですけど、今回の毎度のコンセプトっていうのは、狼として生きてるドンちゃんです。まあ、いわゆる10です。もうこの時点でもうダメな気がするんですけど、いやでもここからだとちょっとわかんないんですけど、相手側から見るとほらやってるように見えませんよね。見えませんかってだけです。はい、いろんなやつらとセッションしていこう。じゃあ君に決めた。誰だっけ、この子はよくわかんないけど、じゃあやっていくか。初で未来あ、しかもカールじゃん。カーレンなーマジ。遅っ。アレンジしてるじゃん。あー、精度がダメだ。連打はまあまあだけど、この子誰なんだ、全くわかんねえ。千本桜ってよくわかんないんだよな。まあいいや。じゃあ次誰とやるかな。連動からやっていく。そうだね、誰にしようかな。どうするかな。やらねえよ。どうするかな。これだけか。どうしようかな。
じゃあ君に決めた。何気にこの曲全量してねえんだよなまだ。カイチか。でも微妙。4か。最後カーだ。連打ちょっと微妙だな。92。頑張れば100度ぐらい入れられると思うんだけどね。今回は僕の勝ちということで、ありがとうございました。じゃあ最後に規定とセッションして終わるか。うん。遅い。最後から2番目以外微妙だわ。なんか微妙だな。なんかほんと中途半端すぎる。 98？ 100打ぐらいは入れてえな。で最後に100打前後入れられたら入れて今回は終わりです。じゃあご視聴ありがとうございました。じゃあな。